ご紹介いたします。山口三叉踊り保存会の皆様です。古い仕草を残す踊りで軽快にして変化に富、そして格調と高い踊りでございます。太鼓も他の踊りに比べますと大変大きく尺八寸の太鼓から響き渡る迫力は、時の藩主からお褒めの言葉があったほどということでございます。また歴代の太夫は古い方の伝承に非常に心血を注ぎまして、踊りを改良することを決して許さなかったということで、およそ400年の歴史を経て今に伝わっているお題でございます。それでは山岸三叉踊り保存会の皆様、お願いいたします。
市三叉踊り保存会の皆様でございました。どうもありがとうございます。盛岡駅滝の広場伝統三叉踊り競演会、続いての皆